年4度目のタウナギ探しでございます。多分ね、今日が平成最後のねタウナギ釣りになるんじゃないかなと思います。じゃあね、早速探していきます。この前よりだいぶね風が冷たいですね。よいしょ。今日はねちょっとタウナギが見つかったら試したいことがねあるんですよ。まず見っけないと話にならないですね。にしても本当伸びたな草。今日はね雨が降ってたんで、この足場ですね濡れててちょっとねしゃがみづらいかなとか思ったんですけど、乾いてますね。もうねナメクジとか出てるんで気をつけないとナメクジとか踏んじゃうんでね。ここがこの間来た時に釣った場所ですね。ちなみにここが前回フックアウトしちゃった子がいた方ですね。今日あんま今のところいそうな気配がないですね。
平成最後のタウナギ釣りになったんですが、本当はね、いろいろとちょっと他にやりたいことがあったんですが、まあ活性が低くて一本釣ることにね必死でした。もうちょっと暖かくなったらその新しい取り組みにね挑戦してみたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。これからも頑張りますのでよろしくお願いします。